皆さん、こんにちは。はじめまして。私はトンモイロイです。私はバングラデシュ出身です。ダッカーのモティジルに住んでいます。今日はコックスバザールについて紹介させていただけたと思います。この場所を知っていますか？バングラデシュのコックスバザールは世界最長のシーズンの海のビーチです。バングラデシュで人気のある観光地。これは美しい海のビーチです。この場所に来てください。ご清聴ありがとうございます。